ここ数年、教員の採用倍率は低迷し、臨時の職員、教員もなり手不足が深刻化しています。こうしたことから、県教育委員会は教員のやりがいや魅力を発信しようと検討委員会を開きました。県教育委員会は新たに鹿児島の先生魅力発信検討委員会を設置し、今日初めての会合を開きました。委員は民間企業や行政、学校関係者など8人。教職の魅力ややりがいを発信し、教員のイメージアップを図るため話し合いを行います。県内の小学校の教員の採用倍率は2013年には11倍を超えていましたが、年々減少傾向になり、去年は 1.4 倍と低い倍率となりました。世の中何かこう変わるというときって、外からの刺激がないと変わりませんので、企業家との交流であったりとか、地域との交流、そういったところをですね、その刺激によって学校の組織というところも変わっていけるんじゃないかと。教員が魅力ある仕事でないというふうにこうなってしまうのは、とても残念な、教員になってみようと、そういう気持ちになるように、この会で少しでもいい形のこう意見がまとまっていけばいいなと思って。委員会は年内に意見をまとめ、県教育委員会に提言する予定だということです。